クフェスグローバル版をプレイしている皆さん、ハロー。ハロー。私たち浦野保長学院スクールアイドル、アクアです。高見千佳役、稲見安寿です。桜内梨子役、相田梨花子です。松浦香南役、諏訪奈々花です。黒沢大也役、小宮ありさです。渡辺陽役、斉藤朱夏です。津島よしこ役、小林愛香です。国木田花丸役、高槻かな子です。小原麻里役、鈴木愛奈です。黒沢ルビー役、栗畑愛です。さて、9月も近づいてまいりましたが、北半球では暑い夏が、南半球では寒い冬が続いておりますが、皆様いかがお過ごしでしょうか。この時期は体調を崩しやすいので、皆さんも体調管理をしっかりして風邪などひかないようにしてくださいね。さて、ここで嬉しいお知らせです。スクフェスの海外ユーザー数が8月に2100万人を突破しました。2100万人ですよ。本当にたくさんの方にプレイしていただいて本当に本当に嬉しいです。ありがとうございます。はい、そして私たちアクアは世界中の皆さんの投票によって9つの地域の宣伝大使、ワールドポスターガールにも選んでいただいているので本当に嬉しいよね。それぞれの地域にちなんだ衣装を着たメンバーの書き下ろしイラストも本当に可愛かったよね。去年からソウル、上海、台北、バンコク、そしてロサンゼルスなどいろんなところに行く機会がありましたが、会場で各地域のポスターガールを務めるメンバーのイラストを見ると嬉しくなりました。そして世界中のどこへ行ってもスクフェスを遊んでもらっている姿を見ると、シャンシャンという言葉を通して私たちと皆さんがつながっているのがすごく実感できます。これからもスクフェスのイベントやストーリーを通していろんなアクアと出会ったり、私たちのことをもっともっと好きになってもらえたら嬉しいです。そして海外ユーザー数2100万人を突破した素敵なキャンペーンがスクフェスグローバル版にて9月から開催されるそうです。ぜひ楽しみにしていてくださいね。これからも海外の皆さんに私たちアクアをもっともっと届けられるように頑張っていきたいと思います。これからもラブライブスクールアイドルフェスティバルグローバル版、そして私たちアクアのこともよろしくお願いいたします。バイバーイ。